当のやつすごいね。あーやば、やっぱ花火って綺麗だな。最高だろ、俺んちのベランダ。お前は元彼と別れてからの常連だもんね。睨むなよ、どうせ他に一緒に行くやつもいないんだし、俺で我慢しとけ。まあ、俺もいないけどさ、お前も来るし、仕方なくお前専用に貸し切りにしてやってんだけど、まあ、感謝しろよ。おーい、何？なんか怒ってる？あ？元彼とか言うから？ごめん、あ、ほんとごめん。あのほら、花火楽しもうな。まあ、ごめんごめんごめんね。頭ポンポンするのやめてって。お前これ好きじゃん。だからごめんって。俺デリカシーなさすぎた？いやごめん、マジでごめん、本当にごめん。うん、せっかく二人で見る花火楽しみにしてたのに雰囲気壊さないでって。うん、そうだね、ごめん、ほんとごめんね。もう分かってるつもりが分かってなかった。ほんとごめん。ねえ、どうしたら機嫌直してくれる？ん？手つなぎたい？いいよ、もちろん手つなごう。手つないだら急におとなしくなったじゃん。どうした？なんもない？本当に？ならいいんだけど、少しは機嫌直してくれた？うん。ああ、心臓止まる。さあ、俺お前に話したいことあってさ、話してもいい？どんなこと？って。うん、まあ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 結構大事なことかな。いやいや、うちの両親がどうとかじゃないよ。なんでそこで俺の両親が出るんだよ。お前、俺の母親とほんと仲いいもんな。まあいいけどさ。まあそっちの方が後々好都合だけどさ。なんでもない。で、話ってのは、お前と俺のこと。毎年この花火を一緒に見るたびにさ、お前がまた他に相手ができて、一緒に見れなくなる日が来るのかなって思ってて、それすごい嫌でさ。去年な、一緒に見た時に決めたんだよ。来年もお前が俺んとこ来て、一緒に見れたらしっかり伝えようって。で、それが今年。ってか、今なんだけど。
お前とは幼稚園から一緒でさ、あの時は 4,5 歳だろ。あれからもう25年も一緒にいるんだよ俺たち。学生の頃にふざけて大人になってもお互い一人だったら結婚しようなって言ってたの覚えてる？その大人が今なんじゃないのかなって。俺さ、多分ね、もうお前しか無理だと思う。俺はお前が好き。学生の時ふざけて結婚とか言ってたけど、あれ俺は半分本気で言ってたとこあるんだよ。お前の気持ちははっきり聞いたことはないけど、俺が思うに、嫌じゃないよな。で、いや、すごい聞き方した。ああ、よかった。よかったよ。なんだよ。もう、な、幸せそうな顔で笑うなよ。ああ、一気に地形よ。いや、嫌じゃないなら、かわいい。おあれ、なんかもう花火どころじゃなくなっちゃったけど、俺今の花火よりお前のこと見てたいかも。今のでさ、お互い好きって分かったわけじゃん。え、だよね。よかった。俺はお前とずっと一緒にいたいから、もう一歩前に進みたい。もう一歩、もう一歩か。もう一歩はどういう意味？それ聞く？それ聞いちゃう？さっき彼氏彼女になったばっかじゃん、俺ら。なったよね。近い将来、俺の奥さんになってほしいってこと。早い、これ早い。ダメ、それこそ嫌。なんか急だよね。そう、嬉しい、本当に。ああ、うん、なんかそうなれたらいいなってずっと思ってたんだよね。おい、マジかよ。めっちゃ嬉しい。ありがとう。え、ありがとうでいいのかな。ありがとう。あ、いやでもありがとう。いや、俺ね、ずっとお前との将来以外考えられなかったんだよね。ああ。今年の花火は去年よりさ、綺麗に見える気がするよ。マジで。ほら、今のさ、花咲いたみたいに綺麗だよね、あれ。やべえわ。マジで。花火ってこんな綺麗だ。この花火がさ、俺らの未来の証人だよね。これから先もお前の人生に俺がいることがめっちゃ嬉しい。っていやいや、笑うなよ。なんか臭いこと言いたくなったんだよ。いや、もうなんか絶対雰囲気に流されてるけどさ、でもいいじゃん、時々こういうこと言わせてよ。ここ今俺の勝負時。うん、これからもよろしくな。めっちゃ大好きだよ。
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と高評価よろしくね。んでもっていつもコメントありがとう、大好きだぞこの野郎。つうことで結城千尋でした。俺の声好きか？